僕は生き物を殺すことでしか快感や幸福感を得られなかった。マナカを手にかける前は野良猫やハトを殺してドーパミンやエンドルフィンの分泌を促していた。でも次第にそれだけじゃ足りなくなって、次は人間を、そう思っていた矢先、マナカの存在を知ったんだ。あの女は僕から父さんを奪った。それだけじゃなく、瀬島家全体から幸せを奪おうと。だからターゲットに選んだんだ。僕は生まれつき脳の機能障害を患っていた。脳下垂体からオキシトシンが分泌されなかったんだ。おまけに僕には母さんもいなかった。母さんは僕を産んですぐに亡くなってしまって、そのせいで僕は父さんに対して歪んだ感情、今でも思うことがある。もしもあの時マナカを殺さなかったら、その後の歴史はどうなっていただろう。もしかしたら6年前のサイクロ事件は起こらなかったかもしれない。僕、ローハン、君の3人が人格を交換することもなかったかも。そうしたら名波翔子が殺されることもなかったはずで、運命って不思議だよね。たった一度の過ちが多くの人の人生を狂わせてしまうことになるんだから。いや、悪いけど怒りに満ちた君の顔。というわけでそろそろ始めようか。その体、それにしても変わった義眼だ。まあいいか。よし、準備完了だ。ここはシンクルーム。今のは、クソ、なんで起きられない。監視カメラってわけではなさそうだ。もしかして俺がシンクされてるのか。シンク、
そ、何がどうなってる。シンクルーム、シンク装置、何を。シンクギアだ。またか。これは、ここにこんなものは。ここは。この血は…この血は…くそ…これは…今のは。ダメだ。お前は触ったところで何も。くそ。お前はただの鏡だ。
くそ。そうだ、もう少しだ。くそ、体が。ダメだ。なんとかならないのか。くそ、一体何なんだ。さっきのやった、やったぞ。これだ、この感覚。僕はついに全てを取り戻したんだ。本当にセンスの悪い奇岩だ。まあ、ないよりマシか。ついでにもらっておくよ。この試作版には特殊な仕掛けが施してあってね。シンク終了後、僕が寄生する方には着付け薬が、元の肉体の方には鎮静剤が、それぞれ